関東から西の各地は今日は高気圧に覆われて広く晴れそうです。ただし花粉の飛散には十分ご注意ください。予想天気図見てみますと、このように大きな高気圧に広く覆われる予想でして、西日本や東日本安定した晴れの天気のところ多くなります。西日本や東海地方は日中帯上空の薄い雲が出てくるんですけれども、天気を崩すとこういったことはなさそうです。天気の移り変わりでご覧いただきますと、このように朝から広く晴れる予想ですね。このように日中帯もたっぷりの日差し、そして気温も上がって暖かくなるといったことになるんですけれども、西日本エリアは少し日中帯薄い雲は出やすくなると見ております。夜にかけてもこのように安定した天気が続くんですけれども、晴れる、そして気温が上がることによって、花粉の飛散かなり多くなります。予想で見てみましても、西日本東日本太平洋側中心に非常に多いレベル、あるいは、多いレベルとなります。花粉症の方は、十分な対策は必須ですし、花粉症でない方も、家の中入る際などは、服についた花粉などを払い落とすようにしてください。各地で大量飛散となる可能性があります。こういった花粉情報ですとか最新の気象情報については、お天気アプリウェザーニュースでも随時ご確認いただけます。